響き渡るピアノの音色と歌声。訪れた人々はゆったりと耳を傾けます。今月2日北見市御根湯のゲストハウスで開かれた演奏会です。実はこちらの建物、築40年の空き家を改装し作られています。改装に取り組んだのは千葉県在住のゴスペルピアニスト末松純一郎さん。きっかけは自身の被災体験でした。今自宅がある千葉で台風被害でやっぱり被災をしたことがきっかけで、もういつまたあの大きな災害がどこの場所にいても起きるかわからないと。もしまた何かあったとき、安全に音楽活動ができる場所として新しい拠点が欲しい。物件を探していたときに出会ったのがこちらの建物でした。ここの部屋がまさにこれです。天井落ちて雨漏りして廃墟みたいな感じになっちゃって。築40年のボロボロの建物ですが、直感で気に入ったという末松さん。去年5月から月に一度北見市を訪れ、地元の工務店と話し合いながら改装を進めました。空き家を再利用したこの取り組みには地元の人たちからも期待が寄せられ、グランドピアノも企業から無償で提供されました。ゲストハウスの管理運営を担当するのは北見市でホテルを営む工藤さんです。工藤さんはこの空き家の再利用によって過疎化やコロナ禍の経済的な打撃に苦しむ地元の活性化につながることを期待しています。まあ、今の観光需要がですね、冷え込んでいるっていうこともありますので、非常に苦しい状況には置かれています。その中で、まあ、いろんな使い方ができる魅力ある、まあ、観光地という形になれば、また足を運んでいただけるんじゃないかなということで、期待をしているところでございます。そして今月2日、まだ一部未完成ではあるもののゲストハウスはプレオープンを迎え、地元の人たちが演奏会に訪れました。空気が美味しくて、食べ物美味しくて、で人がみんなすごい暖かくて柔らかい。もう好きに使っていただいて、楽しくていい思い出が作れればそれで私は嬉しいですね。一人の音楽家の手で生まれ変わった空き家。これからは地域に美しい音色を響かせていきます。